なんかこうなんあれよあれよまで勝ってしまったの、それとも前半、まあ前半後半あったじゃないですか、うん、あの前半大体オールスターまでにもう4勝しかできなかったんです。あ、そう、はい、でもローテーションに入ってたんだな一応。だから開幕2戦目に初登板中継ぎでさせてもらって、うん、それも西武球場、うん、その時に、先発柴田さんがノックアウトくらって、はい、で2番手投げて、はい、で同点に追いついて僕が投げて1点取られて負け投手だったんですよ、うんうんうん、でそれが僕はプロのスタートだったんですよ、うん、でその次に結構投げたんでじゃあ次1回先発させてみようかっていうので、うんうん、プロ初先発になったんですよ。それはロッテ戦で、まあ、完投で勝ったんですけど、お、はい、もうそこからもずっとローテーションです。その86年7年か西武強かったもんね。まあまあ、いや強かったですね。 あのユニフォーム見るの嫌だったもん上下ブルーだよなんだこのユニフォームって最初思ったけど俺ラム持ってるパジャマじゃんみたいないや俺は逆にハムのユニフォームはオレンジと白で、ね、すごいツートンで、はい、いろんな感じなんかハイカラないい感じだねみたいな、うん、似合ったよ案外。ほんますか、うん、結構ね抵抗あったのみんなチームありました。オレンジはで、あのオレンジから縦縞に FS に変わったじゃないですか、うん、あの時みんないいなこれっつってそうあれちょうど俺が選手会長の時だったんですよ、ユニフォーム変えたのが。ペンが言い出しっぺで変えようっつったのか。いやいや俺は言うとるよいや変えるからって話したんで、どれがいいって選んだのは僕らですけど、はあはあはあ、で1年目の監督が、高田茂さん。高田茂さん、はい、何年やったんだっけ。茂さんがね多分3年やったと思うんですよね。3年、はいはい、あの高田さんのちょっと2年目の年だったんで、うん、たまに会ったりするときに、うん、お前がなもっと頑張ればなって違う高田さんの時一番頑張りましたってなんで3年連続15、15、16って勝ってるわけですから、それだけで46高田さんに俺は捧げてますみたいな。すごいよ15、15、16、はい、でそのうち1回が最多勝取ってるんで、おもう今だったら1億いってますね3年で。いってるよ時代が違ったな。今の選手とな、アップ率が半端じゃないからな、うんうん、半端じゃなく上がるけど半端じゃなく落とされる時もあるんですけど ね、うん、で高田さん3年やって、その後はその後は近藤さんやったかな。ああ佐田さん、はい、近藤のじいちゃんやって、うん、土橋さん。土橋さん、はい、で土橋さん1年で辞めて、うん、大沢さんがその後1年やって、はい、はい、でその後に上田さんやったかな。ああ、はい、で、上田さんの時にトレード出されたんですよ最後西武に、はい、トレードっつか、まあそれもいろいろあって本当はトレードじゃなかったんですよ。それいろいろ聞きたいね今だから言える今だから言える、今だから言える、まあその前ね俺土橋さんと喧嘩1回したんですよ。これもいろいろあっていやあのまあ土橋さんもまあピッチャー経験で、そうだな、こっちもでピッチャーって休みの日練習するじゃないですか、投げる前の日とか。だから投げた日を、うん、次の日を休みくださいと。おで今ではごく当たり前じゃん。当たり前でしょ、うん、ね、でその時なかったんですよ、うん、休みが、うん、で先発ピッチャー陣でちょうどローテーションがついてお前が言えよみたいな話になってで俺がみたいないや年上いるじゃんみたいな選手会長だしゃあんいやいや、でそれでその時の投手会長みたいなのやってて、じゃあお前投手責任だお前全部言えよって、うん、いやもうドバスさんの時に言って、うん、すいません、あの投げて、練習して、うん、投げて、うん、次の日っていうのはちょっと体も張っててこれ練習ならないんでちょっと休みとかもらえませんかみたいな言ったらもうドバスさんもおいいよみたいな、おあマジですか、うなんかみんな俺が遠慮していてなおいよみたいなさすが特技あるなみたいな、江戸っ子やなと思っ てそれでその回条件つけようって話、はい、ね、やっぱりこう先発だから最低7回7回か7回ですよ、7回以上投げてね、7回以上で内容が悪かったらあれだけど、じゃあ3点ぐらいだったらいいんじゃないですかって話してたら、おいいな7回 3点だったらじゃあ次の日休みやるよ、ちょっとハードル高い。いや高いですよ。まあでもないよりはマシじゃないですか。でそれで一応言って、うん、7回3点やったら休みくれるらしいぞってなって、よっしゃってピッチャー陣士気上がるじゃないですか、先発投手、うん、で俺一回だ千葉で投げて、うん、8回で3失点で負け投手になったんですよ、うん、ね、だ次の日休みじゃないですか、一応7回以上投げてで、よし監督、明日休ませていただきますって言ったらバカ野郎、試合に負けて何が休むじゃんって急に怒られてと思ってちょっと話が違うじゃないですかと
え、いやいや休みやるって言ったんだから休ませてくださいって言ったらバカ野郎みたいな、明日から逃げちゃうみたいな話だって。はってそれも極端な。あ、分かりました、じゃあいいですよ、じゃあマシュマシュ逃げ行きますってでそれからですよ。でそれでドバさんとちょっと言い合いになって、次の年に契約の時に、お前来年どうなるって、監督は西崎は来年もういらないみたいな話をしてるぞって、あ、いいです、じゃあトレード出してくださいよ。売り言葉に買い言葉だよ、そんなの。いや、大人げないけど、向こうも大人げないじゃないですか。そりゃそうだ。ね、で、いや、こっちはこう約束でこうやってやってるんだから、うん、いや、それもう男の約束として守るのは当たり前じゃないですかって、当時、大沢さんが常務だったんで、大沢さんと話したんですよ。そしたら、待て、じゃあ、まあ、そんな熱くなるなって、ちょっと俺は聞いてみる。で、言って、で、どうして話聞いたんでしょうね、多分。で、そしたら、まあ、実際にそうやって言ったことはあったみたいな。で、いや、西崎、お前は、まあ、お前自分の数字を通してるんだから、はい、で来年はじゃあお前は戦力だからいるよって言って、契約するよって言って、いや契約するんだったらドバスさんの下地はやりたくないです、またそこまで言う、いや、だからやるんだったら2軍として契約してくださいみたいな。そしたらドバスさんがクビになっちゃったんですよ。だからドバスさん辞めさせたら俺だっていう、そういうストーリーになってんじゃん。なっちまうじゃんそれ。でそれで大沢さんが、いや2年契約で1年いないから、じゃあどうするんだって、大沢さんが現場に復帰したんですよ。おお、また監督になったんですよ。おお、あったな、はあ、またでそれで、ね、あの大沢さんの、2回目の監督は僕も一緒にやってるんですけど、でその時に、ね、オリックスと優勝争いしてたんですよね、なんか1回。ああ、で、まあ勝てなかったって申し訳ないみたいな。はいはいはい。西崎投手もやっぱり実績もあってな、選手会長やったり投手会長やったりして、俺がっていうものがあったんだろうからな、まあ昔の野球人みたいなもんだな。そうですね、石毛さんの時代は多分もっとひどかったと思いますけどね。いやいや、東尾さんとかそうだったよ。え、西武に行ったんだよな。西武に行った時は、上田さんの時なんで。あ、そうなんですか。その後ですね、上田さんの3年目ぐらいですかね。だから俺がファミで11年やってたんで、うん、どうなのよ。は、大沢さんと、大沢さんどんな監督だった、親分、親分。いや、もうあのままですよ、熱い方なんで。そうか。その代わり選手のことすっごい考えてくれましたよ、やっぱり親分って言われる、ね、親分って言われる、はい、選手のやりやすいようにやってくれてたんで、だから、いや、この監督、大沢さんの監督だったら胴上げさせてあげたいっていう気持ちになりました、ね。そうな、はい、上田さんは厳しかったんじゃないの。上田さんもそうですね、まあ、厳しかったですけど、まあ、あの上田さんの、まあ、家のことで、家庭のことでちょっといろいろあって、はいはいはい、シーズン途中で一回抜けられたことがあるんですよ、はいはい、ある終盤、はいはい、まあ、その時にもうそれもまたハムが優勝争いしてる時ですよ。そうだったかな。ハムが優勝争いしてて、うん、大一番の時に急に監督室が出てこないんですよ、うん、どうしたのどうしたのってみんな周りですおい、どうしたどうしたとか言って、いや今日は監督不在で住友さんが監督代行やるからってなって、まあ、当時ヘッドコーチです。 あったね。で、え、どうしたのっつって、うん、まあ、娘がどうのこうのなって、はいはい、それでもう、なんだよって、それでもう俺は辞めるってなったんですよ、うんうん、もう監督業やってられないから辞める、うん、で優勝争いから、でそれで負けてずるずるっと結局は優勝できなかった。うん、その時大沢さんが辞めては上田さんが来られて、はい、大沢さんが球団に残ったの。大沢さん残ってますね、はい、でもうそれで上田さんの時に、いや優勝争いしてる時にトップがいなくなったらやっぱダメだよなみたいな話になって、指揮官がいなくなって、いや、みんな下がるよな、うん、来年誰になるのかなって、そっちの方ですよ、選手は。来年の監督誰だよって。そしてシーズン明けてちょっとした時に、うん、いや来年もう一度上田監督にやってもらうから、うん、って話になった。え、うんうんうん、みんな、え、辞めるっつって辞める、え、だ練習ちょっと楽になるんじゃないかなと思ってたんだけどめっちゃ練習厳しかったですからね、上田さんは、うん、でそれで、じゃあまあしゃあないんじゃない、うん、まあ、球団の方針だから、じゃあみんな従おうよみたいな話になって、うん、まあな、みんな集めて、まあ、キャンプの時ですね、うん、前集めて一言目が、よし、みんな今年は優勝のため頑張るぞ、うん、え、ちょっと待てよって言って、その前に一言あんじゃねえの選手みんな、え、おかしいよな、おかしいよねって優勝争いしたら一番最初いなくなるの誰かなとか言って
去年の松のことちょっと高校でちょっと一言会ってもいいんじゃないっていうのからみんな思ってたことが、うんうん、なんかいきなり今年優勝争い頑張るぞとか言われてもみんな気合入んなくてちょっとおかしいでしょみたいな、うん、まあ大沢オイムやブランベブランベみたいなね、はいはい、んな感じで上田さんは俺いつもベンチの真ん中にいてさ腕組んで足こなげて、はいまあ、先頭に立って戦う闘将みたいな、ええ、阪急時代からそういう姿見てたからさ、ええうんまあ、当然なんか勝負に執着する方なんだろうかなと思って。上田さんの野球ってどんな野球だったの？興味あるんだけど。上田さんはでもねそんなに細かくはなかったですね。あの僕ら何も言われなかったし、まあ、ピッチャーはな、うんうん、まあ、野手は言われてたかもしれないですけど、うんはいまあ、多分ピッチャーはピッチングコーチに全部任せたんじゃないですかね、うんはいまあ、ミーティングとかそういうのはあんまりないの？ミーティングはあんまりなかったような気がしますね。個別にあったんですよ、ピッチャーのミーティング、うん、毎試合あるんですよ、その時、うん、で野手のミーティング毎試合、総合のミーティング自体はほとんどなかったですね。逆に高田さんがミーティング多かったの？高田さん巨人軍はなんかそんなイメージが強いな。高田さんはほとんどいなかったよ。なんだよそれ。いやこれ後でそのジャイアンツ時代の番記者に聞いたんですけど、うん、高田さんは門限過ぎたら必ず俺に呼び出しがあって必ずの一緒に飲みに行ってたって言ってましたから、その割には門限一番厳しかったのは高田さんです、うん、一回見つかりましたから。あそう、はい、その時罰金とかあるの？ありましたね、はい、で僕は1年目の年で大阪、うん、それも大阪ですよ、うん、大阪で先発ピッチャー陣って関係ない時あるじゃないですか。あるな。で、うん、あの息抜く時だって飲みに来るんですけど、次の日はデーゲームナイターデーだったんですよ、うん、で12時門限で11時半頃帰ってきて、うん、であ門限間に合ったねって言ったんで、でもあれやからちょっとコンビニ行こうって言って、うん、コンビニ行ってる間に俺のところに連絡あったって言って、うん、12時に連絡いないって言って、うん、えっと思って、じゃあ今コンビニ行ってましたって言って、うん、お前12時門限だろって言って怒られて呼び出されてちょっと待ってよって、大の大人がコンビニ行って怒られんのみたいな。でそれで永遠に1時間半ぐらい高田さんの監督部屋で説教説教ですよ。でザーッと1時間半とのってもうこっちはもうなんだと思いながら、何も言うことないって、いや1時間言うとるやんみたいな明日罰金持ってこいと、うん、はいやいやいやで罰金って50万持ってこいと、おえだって待って1年目で俺まだ通帳に50万ないですそしたらいやまあまだ1年目あまあ30万でいい若いからっつって30万持ってこいっつって、それでも高いね。次の日銀行行って30万下ろして払ったの？払いましたよ。はあ、そのお金は返してもらったの？もらってないですよ、もらえないですよ。あらまあ、領収書もくれないですそう、だから多分あれ全部こうしてんのこれやかんかんまあ裏方に多分飯食ってるか分かんないですけど、そこら辺どういう使い方してるか分かんないですけど、だから俺と松井で30、30、60持ってますから。で監督にグラウンドに行ったら何もでも金落ちとんじゃっつってそれぐらい気持ちやれとか言われて、わかりましたって、ちょうど次の日金下ろして渡してグラウンド行ったらちょうど監督いたんで、目の前に金落ちてねえじゃないかって言ったらまずそこで怒られて、お前な問題発言が多すぎる多すぎるわ、落ちてねえじゃん、そういう意味だねえやつはおられて昔の人はみんななグラウンドに金が落ちてるって言われて、だから一生懸命野球やれって言われたんだけど、そういった結局上田さん最後にしてハムを離れたんだな。はい、ご覧になっていただいてありがとうございます、お願いございます。まずチャンネル登録をお願いします。そしていいねもついでによろしく。それでいろんなこと思ったら俺こう思うよいいねとかいろんなものあるでしょうから、コメントもよろしくです。